10番エレーナ・リアシェンコさん、ウクライナ。 Number 10 representing Ukraine、 エレーナ・リアシェンコ。ショートプログラム1位のウクライナのエレーナ・リアシェンコ。先ほど話にありましたように、気がかりはコンディション。風のために昨日は37度の熱がありました。やはりあまり熱が出てしまいますと、本当に感覚ですか、バランスとかこう、はい、そういうものが悪くなってしまうので、本人も少し不安なんではないかと思いますけれども、頑張ってほしいです。最初のジャンプに注目しましょう。トリプルルッツ、ダブルトーループのコンビネーション、3回転まで回らなく降りてきましたね。これもトリプルフリップの予定だったんですけれども、トリプルトーループですね。最後まで頑張りました、ウクライナのエレーナ・リアシェンコ。佐藤さんもいろいろな経験をなさっていると思うんですが、体調不十分の時の4分間というのは厳しいものあるでしょうね。そうなんです、本当にもう脳に酸素が回らなくなって、めまいがした状態で滑っていると思うので、本当に大変だと思いますけれども、よく最後まで諦めないで頑張りましたよね。いつものようなジャンプに力強さがややありませんでした、リアシェンコ。
ちょっと足元がやはり不安になりますね。はい、非常に明るいムードを持っているリアシェンコ。しかし今日は練習中にもかなり咳をするようなシーンもありました。リアシェンコさんの得点、テクニカルメリット。まずテクニカルメリットです。 4.5、 やはりジャンプの失敗がかなりありました。ご覧のように低い得点になってしまいました。 5.2、 厳しい得点ですね。 5.2、 そうですね、ただミスが多かったので仕方ないと思います。はい、はい、まあ、リアシェンコとしては非常に不本意な今日の出来になってしまいました。プレゼンテーション、そしてプレゼンテーションです。こちらも伸びません。9人滑ったところでリアシェンコは順位が落ちました。2位です。現在2位、スルツカヤがトップです。そして日本の荒川6位、横谷が7位についています。5-3、5-4、5-6、4-8、5-3、 Thank you。